だカスが一番あんたは俺を知ってるでもこっちはほとんどあんたを知らねええらく不公平な気がすんだけど意外と細かいことを気にするんだな細かいことはねえよ普通気になるんだろじゃあ聞く俺が誰だか知るのと青木亮が次に何をするか 奴の次の一手が何かって情報どっちを知りたいんだそりゃここに来た目的ってのは一つだよ分かりゃいいだが俺からも条件がある何だとお前とお前の仲間達がその情報を渡すに値する相手かどうか 確かめさせてもらえてあいにく俺、拳で人を見るタイプなんでなそういうのいつもは嫌いじゃねえんだけどよやめとかねえか情報だけ教えてもらえねえか なぜだここんところ俺の周りで大事な人間が立て続けに死んでよどうやら気が立ってんだよ今の俺は手加減する自信がねえあんたやりかねねえよふン <laughs> そりゃちょうどいいなだと 酒やがって配達は飲むんじゃねえぞ <laughs> お前の欲しがっている宝はこの奥にある宝の番人は俺だ手にしたきゃその番人を倒して前に進め やれよ。死ぬ気で来い。死にて奴だけ。かかってこい。さて。

I'm sorry. Ah

よ力で。<laughs> 苦しがいねえ、うん、よハトども

次は何だ、えー、プレゼント私が食べに行きましょう

了解。攻撃開始標的を捕捉。

次は何だ やややるぞまるぞかかかす覚悟しなな <laughs> なんんん<し>んのの次はだい絶対負けどうとっておき やってやる さて俺の番に行ったよなめんなよ俺の番だななめないでくれるはっ フッ悪くなかったぜ。 何 そっちゃんよくもよくも俺の仲間を大進の一撃 てるてててててて一番ちょっとねえあ,あええあれド、ドラゴンが…ドラゴン何言ってんだよお前えち <laughs> ったたま冷えたか 頭冷えたかって <laughs>、ええ、っきっちり冷えたよならいマジかよそれだけのために喧嘩吹っかけてきたのかなお前は頭に血のぼってまっすぐ突き進むだけになってた敵に勝ちたいなら 向こうの気持ちになって次にどんな手を打ってくるかどんな手を打たれたら相手が一番嫌なのか考えて動けそれがお前自身のためにも仲間のためにもなる 行くぜ青木亮がこれから何をする気かはっきり見せてやる。